はい、皆さん、こんにちは、津彦です。それでは今回なんですけども、PayPay は1000円に、8月にスマホ決済デビューするなら初回特典は満載ですということで、今回はスマホ決済を今月始めたらどんな特典がついてくるか、それぞれの決済方法に分けて、ざっくりとお伝えしていこうと思います。まず詳細に関しては、それぞれの公式ページで確認してください。それではまずは PayPay ですね。PayPay の場合は条件を満たしたらなんと1000円分の PayPay ボーナスをもらうことができます。条件を簡単にお伝えすると、PayPay の新規登録をして1週間以内に銀行口座の登録をしたら2週間以内に PayPay ボーナス1000円分が付与されるということですね。いや、これお得ですよね。以前は登録したら500円だったんですけど、確か今月からスタートする場合は1000円に変更になったので、まあ PayPay を使うなら今がチャンスかもしれないですね。次は D 払いですね。こちらは2つの条件を満たしたら合計で300円分の D ポイントをもらうことができます。まずこちらは必ず専用ページでエントリーが必須になってまして、まず条件のうちの1つ目っていうのがご利用設定ボーナスということで、D 払いアプリの初めてのご利用設定でまず100ポイントがもらえます。そして2つ目っていうのが初回決済ボーナスっていうんですけども、D 払いアプリで初めてのお支払い、初めて D 払いでお支払いが発生した月のご利用金額の総額が1000円以上、だった場合は200ポイントもらえるということですので、まあ、1000円以上使わないといけないという条件はありますが、今月の13日から D 払いのコンビニ 20% 還元のキャンペーンも始まるので、まあそのタイミングでスタートするのもいいと思います。次は折り紙ペイですね。もうこちら書いてある通りですね。新規の口座を登録したら先着で5万名様に300円オフの折り紙クーポンがもらえますということで、まあこれに関しては折り紙ペイを初めて使う人でもいいと思いますし、もしくは現在折り紙ペイを使っている方でもこのキャンペーンに参加できるかとは思います。ちなみにクーポンの配布は2週間以内となっています。そして存在は覚えてますでしょうか。次はこちらのゆうちょペイですね。なんと5月から始まっているキャンペーンなんですけども、現在も絶賛開催中です。ゆうちょペイなんですけども、先着100万名様に現金500円がプレゼントされます。500円がゆうちょの口座に振り込まれるのは人によってバラバラみたいです。僕も登録して500円もらいましたが、ちょっと時間がかかった気がしますね。なのでまあゆうちょ持ってる方は結構簡単に登録ができるので、まあ試しにやってみるのもいいかなというふうに思います。まあちょっと使うお店はかなり限られてますけども。そして他のペイも含めてまとめるとこんな感じです。ペイペイが1000円のボーナス。そして D 払いが300ポイントの D ポイントですね。で、折り紙ペイは300円オフのクーポンがもらえて、ゆうちょペイは500円のキャッシュバック。で、今回紹介しきれてないんですけども、メルペイの場合は招待コードをもらって登録をしたら300ポイントもらうことができます。この楽天ペイに関しては、ちょっと条件はあるんですけども、それを満たしたら1000ポイントもらうこともできます。そしてファミペイは、ファミペイは登録したら何かしらのクーポンがもらえます。まあ、こんな風に見ると、やはりどの企業さんも自分のところを使ってほしいとはやっぱり思ってるので、いろんな初回特典がありますね。ちなみに僕は一応全部登録はしています。そして今回はそれぞれのキャンペーンについてはざっくりしかお伝えしてないので、冒頭でもお伝えしたように、まあ詳細が気になる方はぜひですね、公式ページをしっかり確認した上で登録などを行ってください。まあそんなこんなで今回はスマホ決済の初回特典についてお伝えをさせていただきました。ぜひですね、スマホ決済は使い始めたらすごく便利なので、まあ僕の動画でもそれに関連する情報をですね、これからも発信していこうかなと思います。ということで今回の動画は以上です。ご視聴どうもありがとうございました。